を兼ねています。さあそして準々決勝の第2試合はご覧の顔合わせ、高井陽平対鈴木啓司の対戦です。赤い帯を締めて出てくる高井陽平は3年連続3回目、そして鈴木啓司は5年連続6回目。高井陽平の方はご覧のように山下に内股一本勝ち、その後平沢に周囲の反則で優勢勝ち、こちら鈴木啓司の方は大藤に小外刈り一本勝ち、そして3回戦は天理大学職員の穴井高政を旗判定2対1で破っています。そしてご存知のように2人は国士舘大学の先輩後輩でもあります。大きな大会でこうして顔を合わせるのは初めてです。この両者もどういう試合になるんでしょうね。そうですね、あの両者あの左組なんで、はい、打って打ち方外して腰を落としましたがポイントにはなりません。はい、あのやっぱりあのいかに釣り手を、まあ、これも釣り手勝負だと思いますね。なるほど、相四つなんで左手ですね、はい、左手同士ですね、はい、今は高井が内股に行って尻餅をつく場面がありましたが有効にはなりません。今のは高井が大内から追っていったんですけども、はい、さあ決め、ま、大内、はい、初めのあの大内側で追っていったところで、ええ、決めに行かなかったんでポイントがなかったんですけども、はい、もう国際ルールだったら効果ですね。効果ですね。尻餅つきましたんで高井陽平が、まあ、ここまで内容では少しリード、まもなく1分が経ちます。さあ鈴木啓司はまだ技が出ません。小外刈り、これはオリンピックでも金メダルを取った技、組み合います。お互いの左手の位置で見ると、あ、今鈴木は自ら離しました。大きく運びましたが、さあ大内刈りは3度目の内刈りはしのぎました鈴木啓司。ん、技をかけに行った高井陽平が今ちょっとすぐ立てませんでした。182センチ140キロの高井、鈴木啓司は身長では3センチ勝っていますが100キロ級です。体重差は40キロあります。大外刈りを狙っていきました。高井は鈴木に奥襟を持たれた瞬間にこう大内刈りを狙っていってここまで戦っていますが、さあこの後は、まあ、高井の攻撃力というのは非常にあります。外刈り、おっと腹ばいかと思いましたが有効。お、今のうまかったですね。小外刈りですね。小外刈り有効を取りました。さあ鈴木啓司がポイントリード、大学の先輩でもあります鈴木啓司。やっぱ啓司はやっぱり相手高い重たいんで、はい、今のように足技を使いながら崩して崩してかけないとですね、はい、まともにいってもかからないですから、足技をもっともっと使って相手を揺さぶってもらいたいですね。鈴木啓司選手は大阪の世界選手権やアテネオリンピック一番重いクラスに出て今見せたような足技で頂点に立ちました。今日も初戦一本勝ちを飾っているその小外ですが、さあ試合時間はちょうど真ん中に差し掛かりました。序盤大内刈りから尻餅をつかせた高井ですが、逆に鈴木の小外刈りの前に有効のポイント2分6秒に奪われている高井です。さあまた奥襟、今は啓司の組み手ですね。組み手です。はい、また内刈りに行きましたが今度は届きませんでした。下がる、小内刈り有効、今度は小内刈りで有効、今は綺麗に倒しました。
高井が釣り手殺されてるんですね、はい、釣り左手落とされてるんで、何もできないんですね。うん、左組同士の釣り手、両者の左手、ここは組み勝った鈴木啓司が有効のポイント2つです。ただこのポイントは技ありを取れば1つで逆転、高井には破壊力があります。前に出て攻める時の高井には場内力がありますが、まだ左手で鈴木啓司の襟をつかめません。大内刈り、しかし余裕を持ってしのぎました。いいところに入ってるんですけども、はい、高井の釣り手が低いんですね、左手ですね、はい、あれをもっと奥を持てば、はい、もっと引くんですけども、相手を引き出す引き手、そして釣り手は相手の動きをコントロールします。そういう意味では鈴木啓司の方が今左手で相手の高い位置を今持って、はい、やっぱその分啓司が組手が上手なんですね、簡単に奥を持たさないですから、はい、今両手で相手の高井の左手を嫌がっています。そして自分は左手を相手の高井の高い襟の位置をキープしています。大内刈りに来る、結局釣り手が低いからかからないんですね、はい、試合時間は1分30秒を切りました。有効のポイント2つ、鈴木啓司リード。試合の序盤は高井の大内刈りの前に危ない場面があった鈴木啓司ですが、逆に小外刈り、そして小内刈り、2つの有効を取っています。大外刈り、柔道着がもうはだけるほどの威力がありましたが、高井洋平のこの技の破壊力というのは本当に残り10秒でもわからないですからね、はい、今のように左手釣り手を高い位置を取りたい高井洋平です。逆に引き手を相手の脇に入れて、あ、しかし釣り手いいところを取ってきました。大内刈りからささかい釣り込み足、高井も攻めています。残り30秒台、しかしまた釣り手がいいところを取れません。逆に崩された。さあ寝技も強い両者ですが、と三角締めから腕を狙っていく、抑え込みに入りそうな、これで下半身も固めればというところですが、試合時間はありません。腕ひしぎ十字固めを狙う形から時間がありません。寝技の攻防で試合終了。得意の足技で有効を2つ取りました鈴木啓司。2年先輩の貫禄を見せて高井洋平を破ってこれでベスト4進出です。まあさすがチャンピオンですね。はい。組手も上手ですし。この前の3回戦では天理大学職員の穴井高政の前に非常に危ない試合、旗判定2対1。最後は攻め込まれる場面もあったんですが、この試合はまあいわゆる同門対決。国士舘大学の先輩の鈴木啓司が足技2つ、小外刈りと小内刈りで有効2つを取りました。さあその場面です。かかとからこう刈っていくというこの小外刈り、そしてこの場面では小内刈り、まあ、この小内刈りの方が、はい、まあ、綺麗に横倒しになったわけですけれどもね、やっぱりもう天才的な足技ですから、世界を制した足技で後輩高井洋平を破りました鈴木啓司。さあ続いては準々決勝第3試合、去年最年少でこの全日本を優勝しました19歳4ヶ月という記録を作りました国士舘大学3年生の石井聡登場です。
対戦相手赤い帯を締めて出てくるのは2年連続2回目神奈川県警の庄司武雄です。こちら庄司は初戦猪俣秀和に2対1の旗判定、そして3回戦では加藤博隆に対して大内狩りの有効のポイントを取りましてここまで来ました。石井聡の方は初戦森大輔に小外狩り、そして3回戦では高橋博明に旗判定3対0で勝ってここまで来ています。さあ石井ですが相手の庄司は非常に変わった柔道をします。ご覧のような右半身の変則柔道です。もう相手に背中を見せるくらい右肩を入れてきます。いやしかしここは振りました石井。まあ、この2人も同じ階級で試合やったことあると思うんですけども、はい、まあ、石が勝ったと思うんですけどね、そうですね、その時はですね、はい、去年の3回戦では寝技に得意の寝技に石井が持ち込みました。さあその寝技の対決ということになると本当に有利な体勢になれば石井は本当にこの得意ですからね。そうですね、寝技も一つ自分の形を持ってますから、ご覧のようにこう背中を見せながらある時には1回転して相手の道着を取りに行ったり今のように潜り込んだりという庄司です。まあ、ちょっと柔道らしからぬスタイルですけども、はい、最初に去年もそうでしたがあの形で対戦相手に対すると本当にあの観客がおーというふうに沸きます。もう今日は3試合目ですから今日の観衆はなんとなくこの雰囲気に慣れてきましたが今しかし組み合わないということで指導が来ました。まあ、こういう危険性はありますよね、はい、やっぱり柔道なんでしっかり組んでもらわないとね柔道になりませんからまずはお互い釣り手を取り合いました。庄司は右石井は左ですからご覧のように釣り手同士は組み合います。そして引き手いいところを取って体落とし石井聡の得意技です。また体落としこれは庄司も待っていました。ああここで指導が来ました。まもなく試合が始まって2分が経過します。また背中から近寄って潜り込もうという庄司。背中を掴んでなかなかこう前に出にくい石井聡ですがまあ、石井としてはやはりちゃんと組むことですよね、はい、もう庄司のはフェイントとかじゃないですからね、そうですね、はい、まあ、ああやって背中を見せながら近づいて潜り込んでうまく足技をかけたり寝技に引き込んだりというところなんですが、少し見てても面白くないですからね。やっぱり組み合って技を掛け合ってというところですね、はい、こうやって1回転することもあります。石井はこの動きを止めて組み止めたい、まあ、反則は指導まで取られている庄司です。これ以上組み合わないということで反則になるとはっきりとしたポイントの差になってしまいます。1分11秒に組み合わない指導、1分57秒に教育的指導が来てもう次は注意になります。さあ体落としポイントにはなりません。待てがかかって残りは2分37秒。
石井は臀部の筋肉を痛めて今月上旬の全日本選抜体重別には出られませんでした。こういった庄司のスタイルは、はい、この試合の中で1回ぐらいする分ならいいんですけど、そうですね、毎回毎回組むときにですね、見てる方がもうしらけます。まあ、なんとか潜り込もうというこの変則スタイルですが、待てがかかりました。そうですね、こうやって反則にどうしてもなっていきます。やはり見ているお客さんの中からも思わず笑い声が起こってしまうような感じになりますが、はっきりとしたポイント、有効と同じ相手の注意によるポイントが入っています。石井聡リードして残りは2分を切っています。石井の方もこれ早く攻めたいですよね、はい、内股に行く、巻き込んでいってポイントにはなりません。相手をコントロールして畳に勢いよく背中をつけるのが一本、まあ、その要素の中から一つ抜けると技あり、それの中から二つの要素が抜けると有効ということになるんですが、今は勢いも背中もつきませんでしたし、コントロールももう一つということでポイントになりませんでした。残り1分20を切りました。相手の反則注意で有効のポイント、石井聡リード。石井も相手の反則でリードしていますが、本来のスタイルは本当にどんどん前に出るというね、そうですね、スタイルです。さあ掴んだ、体落としに行く。さあそしてこの寝技も得意。待て、ベスト4には片渕、鈴木啓司、2人がもう進出を決めています。3人目を決めるこの準々決勝の第3試合、試合時間は残り40秒台です。体落とし、内股と攻めていく石井ですが、相手の反則によるポイント、庄司が背負い投げ、残り30秒を切ります。体落としに行きますが引き手が離れた。前に出る庄司ですが残りは8秒です。スタミナ十分の石井聡ですが、この展開にちょっと息が切れてきています。結局相手の反則のポイントで石井聡がベスト4進出、2年連続2回目、去年が決勝まで勝ち上がって先輩鈴木啓司を破って初のチャンピオンになっています。したがって今日これで3試合目優勢勝ちを飾った石井聡ですが、まだこの全日本の畳の上で負けを知らないということになります。さあベスト4が3人まで出揃いました。宗田を破った片渕、そして鈴木啓司、今勝った石井聡。さあそして最後の準々決勝には3年ぶりにこの畳に戻ってきました井上康生登場です。初戦は鈴木龍に旗判定、そして2回戦は81キロ級の友内に旗判定、2つ勝ってこの準々決勝に進んできました。そして対戦相手は90キロ級の泉博史です。初戦松崎に旗判定、そして3回戦は工藤に旗判定、いずれも3対0で勝ってここまで勝ち上がりました。井上康生も2試合戦って、友内には注意で優勢勝ちを果たしています。
階級でいうと2つ下の泉との対戦となりました井上康生です。篠原さん、井上としては捕まえたい、泉としては動き回りたい。そうですね、はい、やはりあのまともに来るとやっぱ康生の方が力もありますから、ええ、そうそう泉の方も簡単には組まさないと思います。そして10回目のこの全日本出場、3年ぶりの井上ですが、篠原さんはここまでの戦いぶり、井上康生はどういうふうにご覧になってますか？そうですね、まあ、全体的にそうなんですけども、康生もあんまり調子は良くないなと。ただどんどん前に攻めてるんですけども、ええ、本来の技のキレは今のところまだ見れてないですね。なるほどね。まあ、泉の方はですね、重量級相手に2試合とも戦ってますから、そうですね、はい、まあ、しぶとく、ねちこくやってますけども、はい、ただ、康生もそんな簡単に泉を投げることはできないと思いますね。そうですか、はい、今、うまく泉がさばいてますから、はい、簡単に康生の引き手の方を持たさないように。そうですね、釣り手はともに取り合って、はい、いますが、問題はこの引き手を取った瞬間に井上康生が技が出せるかどうか。やはり泉の方は高校時代から大きな選手とやってますから。そうですね、組み手はうまいです。はい、泉博士は世田谷学園から明治大学、まあ、明治大学は伝統的に軽量級の選手でも団体戦で最重量級と戦ったりします。井上康生がなかなか組ましてもらえない。襟を取って相手をコントロール。さあ袖を取った。これは技が出なくてはいけない形ですね。そうですね。ああ、しかし切れました。待てがかかりました。2分8秒が経ったところで、ここで西田主審は両者に教育的指導です。まあ、今のところは泉がうまく しのいでるという感じですね。康生、はい、に引き手を持たさない、泉も自分のクラス90キロ級ではアテネオリンピックで銀メダル、カイロの世界柔道では頂点に立って金メダル、実力者です。泉はワンチャンス狙ってると思いますよ。お、泉としては背負い投げ肩車といったところがね持ち味ですが、足技を繰り出してきました。むしろ技を出している泉です。さあ井上康生は組み止めましたが、また切られました。襟を取って前に出ようというところですが、この襟ではやはり泉に対しては不十分なんですね。そうですね、体さばくのがうまいですから、はい、やっぱ引き手を持たないと投げきれないと思います。おしなり、さあ攻める。あ、井上が膝をつきました。待て、泉選手いいですね。いい動きなんですね、はい、ご覧のように優勝することしか考えていないという泉は、2004年には2勝を挙げてベスト8。やっぱね、泉選手の釣り手がいいんですね、はい、左手が。そして去年は3位に食い込んでいる泉です。今はさあ大内刈りから内刈り、横倒し有効。さあそして抑え込みを狙う井上康生、横小固め入りました。ああ、上小固めに入りました。いい体さばきで井上康生の攻めをしのいでいた泉ですが、井上康生うまく捕まえて有効、そしてそのまま抑え込み、これはがっちり入りました。やっぱりあの泉はですね、釣り手を持っていなかったんですね。あ、でそこをうまく康生が持った瞬間に、はい、技に入ったんで、報道官審判規定30秒で1本、井上康生ベスト4進出です。
前線した泉ですが、井上康生最後は捕まえて寝技一本勝ち。今の場面です。この後の決めがいいんですね。しっかり決めに行ってますから、はい、大内刈りで追い込んでいって有効。ここです。しっかりかかとがかかっています。そして外した泉ですが、引き手をね、はい、十分に引いて決めにかかっていました。そしてこの有効を取った後、これまた得意の寝技に持ち込んで上四方固め一本勝ち。投げてからの変化早かったです。ああなるほど、はい、この辺りの立ち技から寝技というのはさすがやはり井上康生です。さあそれではベスト8からのトーナメントを見て勝ち上がりの4選手をご紹介しましょう。左側宗田を破りました片渕真也、中央競馬会23歳、見事にベスト4に進出しました。そして国士舘大学の先輩後輩の戦いになりました鈴木啓司と高井洋平は、鈴木啓司が足技有効を2つ取ってベスト4進出。そして石井聡は庄司を破って、さらに井上康生は泉博を破ってベスト4に進出しました。放送席解説を改めてご紹介します。天理大学の柔道部監督、そして平成10年11年12年とこの全日本柔道3連覇の篠原慎一さんです。ベスト4がいよいよ出揃いましたけれども、はい、今年の大会ここまでのところは篠原さんはどういうふうにご覧になりましたか。そうですね、今さっきも言いましたけども、一本勝ちが少ないんで、ちょっと柔道の醍醐味っていうか、はい、ちょっと寂しいなという気はしますけども。確かに篠原さんがこう3連覇果たしたあたりは初戦からもう本当にこう一本勝ちというね、はい、いう大会が非常に多かったように思います。まあ、しかしそれだけ何か本当に今年の大会というのは実力接近ということも言えるんでしょうかね。まあ、そうですね、顔ぶれ見てもチャンピオンクラスがたくさん出ていますし、はい、それに今年はこの9月に行われるブラジルリオデジャネイロの世界柔道の最終予選も兼ねているということもあって、勝負が非常に、厳しい大会でもあります。さあその中でまずベスト4進出した3年ぶりに復活した井上康生選手、もう今年で28歳になります。最重量級に転向して体重も108キロになっています。この大会に臨むにあたって昨日インタビューを聞いています。2年間怪我で感染しつつ、やっぱり悔しい思いというのをこう常に持ちながらですね、見てた部分がありますので、まあ、その反面今に見ておれと自分が出てない全日本、どんどん活躍しろと、自分が出た時にはそうさせないぞというふうな強い思いも持ちながらですね、出てましたし、まあ、本当に私はやっぱり子供の頃からこの全日本選手権の憧れというのはものすごく強いので、まあ、3年ぶりに出れる喜びを感じながら、優勝を目指して頑張りたいなというふうな思いでいますね。というふうに話していた井上康生選手は、鈴木龍、友内、そして泉と初戦以外は軽い選手との対戦となったんですね、はいはい、もう捕まえての勝利という形でここまで勝ち上がってきています。さあそれではこの勝ち上がりを VTR でご紹介していきましょう。初戦は120キロある鈴木龍との対戦になりました。3年ぶりのこの全日本の試合、これは中央競馬会に所属する鈴木選手が非常にうまく組み手で頑張ったんですが、はい、残り50秒ぐらいのところでのこの内股、はい、ポイントにはなりませんでしたが、はい、チャンスは少なかったですね。そうですね、まあ鈴木龍選手も力をつけてきてますから、強いのは強いんですけども、構成だったら投げてくれるかなと思ってたんですけどね。そしてこれは3回戦です。81キロ級の友内、内股で追い込んでいったんですが、3分25秒、ポイントにはなりませんでした、はい、結局、相手の反則注意による
勝ち上がり優勢勝ちということになりました。そして先ほどご覧いただいた90キロ級の泉選手、ご覧のように有効3分40秒、そのまま抑え込みに入って4分16秒、試合時間を1分以上残して上志向固め一本勝ち、ベスト4に進出しました。さあそして反対側のゾーンではこの鈴木啓司選手、去年は後輩の石井聡選手に決勝で敗れました。昨日やはりインタビューしています。この大会に勝つことによって、本当に強い柔道選手になれるか、柔道家って胸張って言えるかっていうぐらい自分自身、緊張感と楽しみとすごい高揚してますね今は、はい、という鈴木啓司選手は2回戦3回戦準々決勝ご覧のような勝ち上がり。さあそれではその VTR をご覧いただきましょう。2回戦は東北代表総合警備保障の大藤選手との対戦となりました。これもちょっとこう大藤選手の頑張りに合いましたよね。まあ、そうですね、でもやっぱり卒がないというか、はい、最後は綺麗に投げてますから、踏み勝って3分57秒、コーチ狩りに入った後の、はい、後の足払いですね、足払いですね、はい、見事な足技の連携で一本勝ち。さあそして続く3回戦は、今日解説の篠原さんが指導している穴井高政選手との対戦になって4分45秒、袖釣り込み腰に行って、はい、ポイントなし、しかしむしろ試合終盤をご覧のように穴井選手が背負い投げ、しかしポイントにならず、これは本当に微妙な旗判定になって、白い旗2本、ご覧の表情も分かりますね、はい、もしかしたら負けたかもしれない、もう本当微妙な均一判定でした。どっちに上がってもおかしくなかったと思います。そして先ほどご覧いただいた準々決勝高井陽平と対して2分6秒小外刈り有効、さらに3分23秒、今度は相手の左足を買って小内刈り有効、2つの有効を取って高井陽平を下しました。このまま結局試合終了ということで鈴木啓司がベスト4に進出してきています。というふうに、かつて2003年2004年のこの大会で顔を合わせた、優勝を決勝で争った両者が順調にねここまで勝ち上がってきているということで、まあ、ここにこれから井上康生と対戦する石井聡がどういうふうに絡んでくるかと、さらに鈴木啓司と対戦する片渕もやはり柔道家なら誰でも習うこの全日本柔道の頂点を目指して、しかし37選手のうちもう残り4選手と絞られてきました。まあ、世界中で広まっているこの柔道競技ではありますけれども、こうやって一つの試合会場で最初から最後まで注目を浴びながら優勝を目指すという大会はこの全日本大会だけ。まあ篠原さん、この畳というのは本当に出場して戦った選手でないとわからない緊張感とか名誉とかあるようですね。そうですね、やはり独特な雰囲気がありますし、はい、ここでやっぱり一番になることを目指して戦うんですけども、このやっぱり一番になった人じゃないとわからない達成感というのもあります、うん、そうでしょうね。さあそれではこの後の準決勝から占っていこうとは思うんですけれども、顔合わせは片渕真也選手対鈴木啓司、そして石井聡対井上康生、この2試合になりました。まず先に行われるのが23歳片渕真也対過去2回優勝経験のある鈴木啓司選手の戦い、そして過去3連覇も経験した井上康生選手と石井聡選手、
去年優勝した石井はもちろんですが、かつて3連覇の井上康生、そして2連覇も果たした鈴木啓司、3人の元チャンピオンが登場するというのも、これは昭和50年代、昭和54年以来の久々のこととなります。しかもそのチャンピオン経験者がここまで最後の4人に残っています。赤い帯を締めている片渕と石井、左側から登場します。さあ片渕、国士舘高校から国士舘大学、そして現在中央競馬会に所属しています。白の2人です。右から登場します。さあ審判が入ってきました。正八角形をしたこの日本武道館、その中央にしつらえられた試合場、それを囲む満員の観衆、左の組手の片渕真也、同じく左の組手の鈴木啓司、こちらも国士舘大学の先輩後輩になります。ともに左組ということで、お互いにこれ釣り手でどういうふうに相手をコントロールできるかと。そうですね、やはり簡単に奥持たすとですね、お互い投げる技を持ってますので、はい、そんな簡単にお互い釣り手の方は持たさないですね。さあしかし鈴木啓司がここは持って、はい、足を払って一本、うまいですね。いや今は早かった、右の足技、ね、素晴らしい早技でした。開始28秒です。小内刈りだったと思います。はい、あまりの速さに私もちょっと、ちょっと見えないくらいの素晴らしい速さでした。はい、普段は左からこうかけていく鈴木啓司なんですが、組み際組んですぐに多分小内刈りだったと思うんですけども、さあその足元小内刈りですね。小内刈りですね、うまいです。まあ、タイのアビセもいいですし、鮮やかです。今はご覧のように左手で相手の頭を下げさせて、はい、これが足をかけて体を浴びせていくときに相手の体を逃しません。いや素晴らしい集中力でした。あっという間に決勝進出を決めた鈴木啓司。さあそして準決勝第2試合の審判が入ってきました。去年のチャンピオンと、そして3年ぶり復活、10回目のこの全日本柔道復活の優勝を目指す井上康生、赤新選手、白井上選手、20歳の井上と来月にはもう29歳になる井上康生、年齢差は8歳あります。勢いの石井聡か、そしてかつての3連覇経験の井上康生か、チャンピオン経験者同士の準決勝です。やはりこの対戦は、はい、この引き手の方ですね、ええ、いかに先に引き手を持つかですね、はい、これにかかってくると思います。お互い釣り手は持ってますので、持ちました。引き手の取り合いになると思います。石井聡は左の組手、今井上康生は下から釣り手を持って片手で体落としに行きました。強引に、しかしその若さをぶつけるような強烈なこの振り回し方、今の体落としのようにですね、ええ、石井は持たなくてもどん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 前に出てきます。ええ、井上康生はですね、はい、やはり組むと一発の技の切れはあるので、はい、早く持ちたいところなんですけども、そうですね、石井は康生が持つとすぐかけると思います。なるほど、もう持たれてじっとしてると多分投げられると思うんで、はい、さあそして石井聡も得意な寝技に井上康生が持っていく、持っていく、さあ上半身を固めた井上康生、
逃れたい、暴れたい石井聡ですが、足をかけて逃さないようにというところ。しかし石井聡も寝技の練習は十分、思わず大きな拍手。さあまたお互い釣り手を取り合いました。井上康生は引き手を持ってすぐに技をかけたい。石井聡は危ない体勢になる前になんとかそれをしのぎたい。立ち技では井上康生が、まあ、非常に持っている力としては大きくリードしています。石井聡もしかししっかりとした姿勢で立ってますね、はい、さあ持った、ああ切る、待て、場外です。まもなく試合が始まって2分が経ちます。両者ポイントなし。井上康生が釣り手はいいところを持っています。また体を出し、まあ、釣り手一本でも石井としてはああやって立ち技からこう寝技に持っていきたいという狙いがよく見えますね。そうですね、逆に康生はいかに早く持つかですね、はい、持った後いかに早く技かけるかがポイントになってくると思います。さあ持った、今ですね、あと石井聡はこれはちょっと逃げ気味です。2分28秒、さあ試合再開。また行った3度目、3度井上康生に膝をつかせましたが、しかし立ち技によるポイントにはつながらないこの片手での体落としです。2005年の大怪我から戻ってきた井上康生、準決勝も試合時間は半分。さあ内股を狙うが、また体落とし、待て、まあ、これは石井が本当にこう作戦として練ってきた体落としですね。そうですね、康生が技をかける前に先に技を打ってきますから、さあ襟を持って、襟を持った小外刈りに行った井上康生です。引き手のいいところを取れないということで襟を持つ、そして大内刈り、内股をすかす、石井も技をかけてきました。さあ引き手どうか、取れるか。今康生は小外をちょっと出すんですけども、今のように足技を使いながら、はい、あえて動かして技に入った方がいいですね。なるほど、フェイント気味にですね、体落としを狙っている石井としては、あの左足を小外で狙われるのは嫌なんですよね。そうですね、あのタイミングがずれますから、さあまた体落としに来るが、ここはかわします。残り時間は2分を切っています。さあ試合時間はどんどん過ぎていく、両者ポイントはありません。さあ襟を持ってまた足技、井上康生ももっと技を出していきたいところですが、引き手が持てないんですね。持てません。今襟を持ちましたね、この襟を持った瞬間も見逃せません。ああ待てがかかった、体落としでここまで3度井上康生、あっと両者に組み合わないという指導が来ました。まだポイントに差はありません。井上康生が動きを見せた、また片手の体落とし、今度はかからない。しかし石井も前に出ます。前に出ながらの体落としはもう井上康生には効きません。残り1分3秒、さあ準決勝の第2試合白熱してきました。両者ポイントなし。内股に行く、内股に行った、今引き手を取ったんですね。
しかし石井もしのぎました。やっぱ石井も落ち着いて体さばいてたと思います。なるほど、待て。やっぱり、ね、後世打ちまた入るんですけども、気づきが不十分なんで、ちょっと気が悪いですね。あ、井上康生のお父さんの明さんです。残り時間38秒。去年のチャンピオン、去年最年少でチャンピオンになった20歳の石井も落ち着いています。さあ外から払い越しに行った石井ですが、井上しのぎました。さあ30秒、両者まだポイントに差はなし。また行く、井上が今内股を狙いに行ったところ、石井が腰からちょっと落ちました。残り23秒、ものすごい雰囲気になってきた日本武道館。待て。残り18秒、両者への声援が大きくなっている日本武道館。時間はありません。前に出る石井は体落とし。待て。ちょっと井上康生が下がります。時計が動く。さあ足を取ってきた。去年の決勝でも鈴木啓司、残り8秒で勝利を手中にした石井。最後は技をかけて、ちょっとしかし駆け逃げではないかという井上。残り、もう時間がなくなりました。試合終了。残り30秒で払い越しに行った石井だったんですけど、あの技も非常にいい技でしたね。はい、どちらに旗が上がるか、まあ微妙ですけど、若干やっぱり先々技をかけていた、はい、本当微妙です。はい、赤が上がれば石井、白なら井上康生。2対1石井聡、井上康生を破りました。2連覇を狙う石井聡、井上康生はベスト4で敗退。微妙な判定でした。これで決勝の対戦は去年に続いて鈴木啓司と石井聡。やっぱりですね、康生は本当に組んで投げに行く、はい、石井の場合はどちらかというと投げようと思ってかけてるような技は一つもなかったんですけどね。まあ、その辺に対して審判の先生らがですね、どのように見たかだったと思うんですね。まあ、しかし手数では確かに40秒過ぎの片手体落とし、2分8秒のやはり片手体落とし、その40秒後にもかけます。そして残り30秒になってからの払い越し、まあ、対して井上康生の方は寝技に積極的に持ち込んだところ、さらに小外刈りをかけに行った3分30秒の技、そして最後は内股に行ったんですけれど非常に不十分でした。はい、技の数では確かに石井聡でした。まあそうですね、本当まあ微妙な試合になったんですけども、でもどちらかというと本当に投げに行こうとしたのは康生だと思うんですけどね。そうですね、はい、今ようやく準決勝が終わって何かこう空気が一つ緊張がほどけたような日本武道館。さあこの大会の歴史を振り返ると、過去連覇は山下康弘さんの9連覇、そして小川直也選手の5連覇、さらに今日解説席、そして今敗れた井上康生、篠原さん、井上康生選手の3連覇があって、そして神永明夫さん、吉松義彦さんの2連覇などがあります。その歴史を振り返りましょう。白黒のフィルム、まだ舞台は日本武道館ではありません。神永明夫さんの当時の勇姿です。昭和36年の大会、相手は好敵手の猪熊勲選手。まあ、過去去年まで29人のチャンピオンが生まれているこの大会ですけれども、連覇というのは9人しかいません。その中の1人、神永明夫選手、この日本武道館で行われた東京オリンピックの代表でもありました。
そして山下康弘さんの昭和50年代の9連覇、この昭和60年斉藤仁志選手との最後のこの争い、この戦いも非常に微妙でした。共にロサンゼルスオリンピックの代表になった両者の戦い、斉藤選手は自分の勝利を確信していたんですが、しかしこの旗判定によって9連覇、その後5連覇したのが小川直也選手、平成5年の今野純選手とのこの決勝、5連覇を含めて7回優勝、今日解説の篠原さんとも何度も戦っています、はい、そして篠原さん、井上康生選手との戦い、篠原さんの場合は本当にこう多彩な技を見せてくれました、まあ、技師ですからね。その通りですねこの井上選手を破った時には寝技で一本勝ちでした。そしてその後連覇の記録、篠原選手に並んだのがこの井上康生選手。どうでしょう、この頃は年々強くなってたんじゃないですか。そうですね、まあ私も年々ちょっと弱くなっていったんですけど。なるほど、まあ、康生がまだ年々強くなってきてですね、はい、そういった中で篠原選手を破ってのこの井上康生の初優勝とですね、まあ、この後篠原さんもブランクを挟んで井上選手の連覇を止めに来たこともありましたが、その井上康生の4連覇を阻んだのが鈴木啓司選手、アテネオリンピックの年でした。はっきりとこの相手の反則で差がついて鈴木啓司選手が初優勝を飾り、そして翌年も勝って連覇を達成しました。さあ、そしてその鈴木啓司選手の3連覇を挟んだのが石井聡選手、これ残り10秒ぐらいでかけた技。そうですね、まだ記憶に新しい去年の戦い、国士舘大学の先輩後輩ということだったんですが、はい、こうやって見るとやはり連覇というのは、はい、この勝つだけでも優勝するだけでも難しい全日本柔道の中で、はい、大変なことですね。まあ、私の場合はですね、その連覇っていうのは意識しなかったですね。あ、そうですか。もうどちらかというと毎年毎年一戦一戦っていう感じで、まあね、優勝して、まあ、連覇につながったということで、はい、その連覇っていうのはあまり意識しませんでした。しなかったですか、はい、やはりその狙ってできるものではないと。いや、もうそんな狙ってできるような簡単な大会でもありませんし。ありませんね、はい、やはりこの目の前に立ちはだかる選手を一人一人倒していくと、はい、それしかないわけですね、はい、という今年の全日本柔道はいよいよその最後の1試合を残すだけになったわけですが、まあ、今日これから戦う2人にとっても、はい、やはりそういったことは言えるんでしょうね、はい、一人一人倒して、はい、ここまで勝ち上がってくると。多分連覇なんて気にしてる選手一人もいないと思いますね。なるほどね、はい、さあそういった中で両者の対決になるわけですが、それではまずこの鈴木啓司選手の準決勝のその戦いぶりを VTR でご覧いただきましょう。開始わずか28秒でした。その戦い、まず組み止めたところですね。そうですね、左手で相手の襟をがっちり止めて、その後です。ここで20秒取った。そして見事な小内刈りです。本当に軽量級の選手のようなスピードですね。そうですね、やっぱりケージの足技はそれこそもう天才的ですね、
中学時代にはサッカーをやっていたという、鈴木啓司選手ですが、見事な小内刈りで後輩片渕を破って出てきました。決勝に勝ち上がりました。さあそして2年連続同じ顔合わせとなりました。こちら石井聡選手、2年連続2回目の出場で2度目の決勝です。森、高橋といった大きな選手を倒し、そして変則柔道ワイルクセモの庄司を破って、そしてかつて3連覇の井上康生を準決勝で破ります。その VTR です。序盤からその組手を非常に妥協せずに戦っていった石井、危なかったのはこのシーンです。1分15秒ぐらいのところからやはり寝技の得意な井上選手に攻められますが、ここをしのぎます。そしてこの井上康生の内股もしのぎます。引き手を取られたのはこの場面だけでしたかね。そうですね。そして残り30秒にかかるところ、激しい動きからこの払い腰に行って、ポイントにはもちろんなりませんでしたけれども、ちょっと若干下がりながらかけましたね。なるほど。最後は旗判定、副審2人が赤に上がって2対1、優勢勝ちで決勝進出。井上康生復活はこの準決勝敗退でストップしました。いやー、しかしこの勝利というのは石井選手、20歳の選手にとっては大きな勝利ですね。まあその憧れの井上選手に勝って決勝に来るわけですから、自信につながっていると思います。そうですね、道谷さん、はい、その石井選手の、井上選手に勝ったことについて、国士舘大学の山内監督は、はい、死に物狂いな姿勢が勝ちにつながったと話していますね。まあ、怪我をしてディフェンディングチャンピオンとして非常につらかったと思うと、で対戦するまで 1ヶ月ほどで体を作ってきたと、そういう死に物狂いさでやっているというのが伝わってくる柔道だということを話していますね。はい、準決勝終わった後はずっと石井選手は立ったままでですね、椅子に座らずにサポートのメンバーと組手の確認をしていました。そうですか。まさに本人のコメントにあるように荒々しい柔道でここまで勝ち上がってきました。逆にですね、鈴木選手の方は準決勝終わった後椅子に座って準決勝のもう一方の試合を見ていましたね。松井は静かに待っているという感じがしました。でこちら3回戦の穴井選手との試合の後に、全日本の斉藤監督が鈴木選手のところに来て、ちょこちょこやるな、思い切ってやれと言われていました。そこから積極的になった印象ですね。でこちらも母校の国士舘大学の山内監督は、ここまでは我慢の柔道に尽きると、ここまで全て厳しい試合だった、それを我慢してやったのが準決勝の一本勝ちにつながったと話していますね。なるほど。決勝戦のポイントとして山内監督は、優勝したいという執念がどちらにあるかが勝敗を分けるだろうと話しています。今年もまた国士舘大学の先輩後輩同士の対戦となった全日本柔道、その試合開始までは、まあ、本当に時間が刻々と近づいてくるわけですが、去年と同じ顔合わせになったこの両者の対決、篠原さんは今どういうふうに予想されますか。はい、そうですね、去年の試合を見てもですね、はい、刑事の方がですね、部がいいと思うんですよ。まあ去年はですね、ラストのところでちょっと気を抜きましたけども、で今回この去年の全日本が終わってからですね、はい、いろいろケージの練習するところを見る機会が多かったんですけども、はい、全然体力も技のキレも、はい、衰えてませんでしたし、やっぱり、ね、執念で絶対優勝するんだという気持ちを持ってやればですね、やっぱ鈴木ケージの方がですね、若干分がいいんじゃないかなと思います。はい、ただ、はい、石井もですね、去年優勝していますし、今まだ井上康生にも勝ちましたから、はい、よしという気持ちで、がむしゃらに荒々しくと、はい、本人のコメントもありましたように、はい、やればまた2連覇というのも見えてくるんじゃないかなと思いますね。
さあ2年連続同じ顔合わせになりました。国士舘大学の先輩後輩にもなる両者です。これで5年連続で決勝の畳に上がる鈴木桂治。世界の舞台では3つの階級で世界を制しました。準決勝はわずか28秒で勝負を決めました。そしてこちら後輩の石井聡、20歳。まあ、強豪選手がどんどんとベテランになっていく中で、まあ、ただ一人こう若手で踏ん張っていると言いますかね、頑張ってここまで来ましたね。そうですね。2年連続2回目のこの決勝の畳です。ああこの表情です。静かに開始を待つ鈴木桂治、そして目を大きく見開いてその先輩鈴木の方に視線を送る石井。ああ審判が入ってきました。観衆のざわめきが少しずつ収まってきます。大きな日本武道館の中の空気が一番緊張する時間を迎えました。いつものように左胸を3度叩いた鈴木桂治。こちらは至って普段通りに、本人も普段通りに試合をするだけですという石井聡。両者が開始戦まで来ました。6分間の試合始まりました。さあ鈴木桂治のあの鮮やかな足技がどこで出るか。まず膝のあたりに細かがりをきました。石井は、前に落としていって寝技を狙います。去年の石井は僕が勝つとしたらこれしかなかったという大内刈りをもう本当に終了10秒ぐらいのところでかけて、そしてポイントを取りました。内股に行った。しかし今も井上康生の時と同じように組み手がちょっと不利になった石井が出した技ですね。まあ、どっちかというと、石井の方は組まれるのを嫌がってますよね。そうですね、さあ釣り手は十分です。しかし引き手は今襟、そして袖をもに持ち替えようとしたところで石井が嫌がりました。このあたりの組み手は本当に妥協を許した瞬間にもう飛ばされてしまうと、そういった世界です。まあ、どっちかというと、まあ、あの組みに行って、あの仕掛けていってるのは桂治、まあ、石の方はどっちかというと腕を突っ張ってちょっと防御姿勢で、っていう感じですね。両者両腕道着を引き合いましたが、鈴木桂治はさあ今釣り手で相手の首のあたりをちょっとこう引く仕草がありました。さあ引っ込んで今内股を狙いに行きました。どんどん石にも行ってもらいたいんですけども、ちょっとあの見てる守ってるっていうような感じですね。ですからそういった意味では立ち技の切れ味といいますかね、威力というのはやはり鈴木桂治の方があるんですね、石井はとにかく動かなくてはいけません。動きの中から勝機を見出して、去年のように相手の隙をついていかなくてはいけません。大外刈り行った。まあ、石井の方はわざまだ一つも出せないような状態ですから、そうですね、やっぱりこのがむしゃらにもっと行ってもらいたいですね。先ほど一瞬行った内股は
あの井上康生戦で見せたように自分不利なこの組手を嫌う技です。さあほぼ中央に、足を取りに行った。さあ鈴木啓司が寝技を狙う。首を三角に決めてというところ、腕を狙いに行きましたが、この辺りは石井聡も寝技の稽古は十分です。逆に石井が、寝技に誘うというところ、ちょっとでもこれ自分が有利な位置にいると寝技を、ね、狙いに行きます。ケージも寝技強いんですよ。強いですよね、はい、2人は共に寝技の国士官と言われるその道場で稽古を積んできました。ちょっと石井が静かですね。確かにおとなしいですね。荒々しく行きたいという割には様子を見て、あっと、いい組手に入りました鈴木。しかしさあ釣り手、お、石井も釣り手高い位置に保っています。組み合いましたね、はい、さあ本来なら鈴木啓司が行く場面です。しかし石井が圧力をかけています。内股行く。でも技を出すのはやっぱり啓司が先なんですよね。そうですね、はい、大外刈り行く。石井しのいだ鈴木、残り2分を切ります。6分間のうちもすでに4分経過、共にポイントなし。支え釣り込み足石井、しかしまだ鈴木啓司が小外刈りや小内刈りを出していません。これは石井にとっても不気味でしょう。いやちょっとあの石井が腰を引いてるからですね。遠いんですか。はい、それを石井はそれを警戒してると思うんですよ。なるほど、はい、小外小内の届かないところに足を置いてるわけですね。でちょっと動かしながら小内に入ったり、はい、大外刈りに入ったり啓司はしてるんですけども、はい、石井がちょっと突っ張って腰を引いてですね、ちょっと警戒してるんですね。なるほど、残り1分20秒台。やっぱ石井はやっぱりどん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 行ってもらいたいですね。そうですね。さあ前に出る。今の大内刈りでも全然不十分ですから、遠いですね。かけてるだけですね、はい、投げに行こうとしてないですね。あ、そういう意味でやはり近づくのを石井はちょっと怖がっている、はい、鈴木としては間合いを詰めて袖釣り込み腰に行きますが、これも本当にこう相手を担いでいこうという感じではなくしゃがみ込んでしまいました。さあ残り1分を切ります。去年と同じように試合時間は少なくなってきました。大外刈り行く。おっと寝技の攻防か。どうだ。いやまだ足は絡んでいます。上半身を決めてこの左足が抜ければ抑え込みですが、がっちりと自分の足がかかっていますが、どうでしょうか、抜けるのかどうか。残り30秒切る。お、抜けてきた。さあどうだ。鈴木啓司がこの足を抜ければ抑え込みに入りますが、抜いて、ああ縦四方固め。どうだ。ああ頑張った石井。逆に石井が狙います。残りは10秒切ります。まだ行きます。このまま試合終了になりそう。これまで今年の決勝は旗判定です。まあこれはもう鈴木啓司ですね、ああやはり技の威力、一つ一つの威力は鈴木啓司が勝っていました。いやもう石は何も技かけてませんから、ああ赤が上がれば鈴木啓司、白が上がれば石井聡というところ。連覇になるのか石井聡、奪回するのか鈴木啓司、旗判定です。やはり赤3本、去年の雪辱を果たしました鈴木啓司、2年ぶり優勝です。荒々しくいけませんでした決勝戦。石井聡は2連覇ならず、この全日本で初めて敗れました。
あ、悔しそうな表情ですが、組合の中でやはり前に出られませんでしたね。そうですね、やはりあの、まあ、組手といい、はい、技の仕掛けといいですね、やっぱり鈴木刑事の方が勝ってましたね。そうなんですね、はい、本当に何もできませんでしたね、この決勝戦は。はい、準決勝では井上康生に対して本当に手数引き手なしの形ではありましたが、体落としを連発していた石井聡でしたが、しかし決勝は今年はこの鈴木啓司の前に何もできませんでした。さあ、鈴木啓司の優勝インタビューです。放送席そして会場の皆さん、2年ぶりの全日本制覇です、鈴木啓司選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。2年ぶりにこのタイトル奪還です。今の気持ちどうでしょう。いや、まあ苦しい戦いだったんですけど、なんとか勝てたんで、まあ、それだけで嬉しいです。去年敗れた石井選手に勝っての王座奪還となります。もうめちゃめちゃ緊張しました。試合前は胃が痛くなるぐらい緊張して、まあ去年の僕じゃないことも確かですけど、去年のサトシじゃないことも確かだし、そういう意味ではすごく、まあ意地ですよね。ここまで来たら、まあ世界チャンピオンとかオリンピック優勝したりしましたけど、今日は国士舘の先輩としての意地が自分を勝たせてくれたんだなと思います。今ご自身もおっしゃいましたが、今日は本当に苦しい試合が多かったと思うんですが、まあ、2試合目で穴井選手にもう際どいというか、もう負けてた僕はもうちょっとダメかなと思ったんですけど、まあ、ああいう判定になったんで、まあ、1回負けたつもりで、高井も本当にいつも練習してますし、すごく手の内お互い分かってるんで、まあ厳しいなと、組み合わせを見た時から厳しいなと思ったんですけど、まあ、なんとか一戦一戦ですね、上のことは見ずに目の前の相手を倒すっていうことだけを考えてやりました。準決勝の第2試合はじっと椅子に座ってご覧になってましたよね。第2試合、あ、見てろって言われたんでまあ僕も見るつもりでしたけど、どっちが来ても、まあ、コース先輩と対戦するんだったら何年ぶりかだし、サトシについては去年負けてるということで、どっちが来ても勝つ気持ちっていうのは見てる時から思ってました。おそらくこの後は世界選手権に選ばれるかと思うんですが、この後について一言お願いします。もう世界、これを一つ終わったということで、次は世界選手権しか試合がないので、まずそこでもう一度世界チャンピオンになるっていうことが目標というか僕への使命なんで、どうしても世界チャンピオンにならないとやめることもできないし、はい、自分自身満足する終わり方をしたいなと思います、はい、本当におめでとうございました。ありがとうございました。優勝インタビューが終わりましたが、さあ、この優勝について、